皆さんこんにちは。本動画ではギリシア神話における、神々の物語神話群の後半、オリュンポス世界の様相についてまとめていきます。最後までお付き合いいただけると幸いです。それではよろしくお願いいたします。オリュンポス山。古代ギリシアの人々が、世界最高の山として疑わなかったオリュンポス山。この山脈はテッサリアと、マケドニアの境界に位置し、ギリシア人が見ていた南側は急斜面で、岩の絶壁となっている。谷によってえぐられたような、森に覆われた斜面を見た古代の詩人たちは、これを驚異のひだに見立て、無数のひだを持つオリュンポス、と呼んだ。神々の巨大な座席のようにも見える山頂部は、人々に神々の意向を示していたという。しかしながら、人々が山頂に目を向けることは少なかったという。彼らは、神々は山頂を覆う雲の中に、隠れて住んでいると考えていたのである。このオリュンポスは、ゼウス、ポセイドーン、ハーデースがくじ引きで領地を決めた時、共同で管理し、神々の住居を作る場所と決定した。オリュンポスの神々。神々はオリュンポスに、掟と階級を持つ社会を形成した。最高位には12の神、ゼウス、ポセイドーン、ヘイファイストス、ヘルメウス、アレイス、アポローン、ヘイラー、アテーナー、アルテミス、ヘスティアー、アプロディーテー、デイメーテールがあった。その次の地位を持つのは、ヘイリオス、セレーネー、レイトウ、ディオーネー、ディオニューソス、テミス、エイオースだった。特にディオニューソスはヘスティアーの代わりに12神に入れられることもある。そしてホーラーたち、モイラたち、ネメシス、カリスたち、イーリス、ヘイベイ、ガニョメイデイスは、オリュムポスの神々の低神団を形成する、下級の神々となり、上位の神々に仕えた。ハーデースはオリュンポスに出入りすることなく、女神ペルセポネやヘカテイと共に、クトニオスの自身の領地に留まった。ゼウスは社会の最高支配者として君臨し、神々は謀反の気持ちを起こしても、すぐに服従させられた。ホメイロスの著書の中では、ゼウスが神々に挑発的に語りかけて脅した。彼の気持ちを損ねた神々には厳しい罰が与えられた。例えばポセイドーンやアポローンは奴隷として人間に仕えさせられ、感触持ちのヘイラーですら慎重になったという。神々の上にはゼウス自身も含めて、すべての者が従わなければならない最高の力、モロスがいた。ニュクス、夜、の息子モロスは目に見えず暗黒。すべての者にその支配を及ぼした。ゼウスもモロスの決定を発揮できず、神話の世界において低い身分である人間と同様、これに従わなければならなかった。そもそもゼウスは、モロスの決定を発揮しようとする気もなかった。ゼウスはモロスの定めた運命を覆せば、彼が治める責任のある宇宙が、混乱に陥ってしまうと知っていたからである。故に息子のサルペイドーンの、生命救助の際に、モロスたちが記した彼の死の時刻が問題になった時にも、神戸を垂れ、運命が実現されることを選んだ。神々の時代はお祭り騒ぎと笑いに満ちていた。神々は人間の争いに、夢中になって首を突っ込んだ。そうした事件に介入した場合、時に神々の間で意見が分かれることもあった。しかしそのようなひとときの喧騒も、オリュンポスの日頃ののどかさを乱すことはなく、神々は黄金のテーブルを囲んでネクタールを飲み、アムブロシアを味わい、下界の祭壇で人間たちが神々を祀って、牛を焼いた時に立ち上る香りを楽しんだという。ゼウスが神々を集めて会議を開いた時は、ヘイベイが彼らの間に幹を注いで回り、黄金の杯が手から手へと渡った。酒を飲んでいる間アポローンは盾ごとで彼らを楽しませ、ムーサたちは代わる代わる歌った。太陽の光が消えると神々は別れを告げ、ヘイファイストスが作った住処へと帰っていった。神々の日常生活が人間の日常生活に似ていたのは、彼らの性格が人間に似て、彼らの体は見かけ上人間の体に似ていたからと言われる。しかし背丈と力と美しさにおいて、人は神々に劣った。アレイスの体は地面に横たわると、優に200ヤードを越し、またヘイラーはステュクスにかけて誓うとき、片方の手は大地に、片方の手は海に触れたとされる。神々の血はサラサラした物質、イコールで、体は不滅で腐敗しなくなっていた。それでも人間の使う武器が通用しないというのでもなかった。しかし、彼らの傷はどんなにひどくても常に治り、彼らの体は永遠に若さを保った。神々の持っていたもう一つの特権は変身の能力で、なろうと思えば動物にでも、生命のない物体の姿にでもなることができた。人間と同様、神々も様々な感情を持っていた。愛、憎しみ、怒り、そねみを動機に、彼らは敵だと思った者たちすべてを残酷に罰し、贈り物を持って彼らを崇め称える者たちには、惜しげなく恵みを与えた。ゼウスの息子と娘。ゼウスは真理を知る知恵の女神、メイティスを最初の妻とした。
ゼウスはガイアとウーラノスに、メイティスとの子に玉座を奪われると神託を受けていたため、メイティスが妊娠したのを知ると彼女を飲み込んだ。こうしてメイティスの知恵はゼウスのものとなり、メイティスから第一の娘アテーナーが生まれた。アテーナーはメイティスの娘であるが、その誕生はゼウスの頭部から武装して出現したとされる。ゼウスの正妻はヘイラーである。ヘイラーとの間にはアレイス、ヘイパイストス、ヘイベイ、エイレイジュヤが生まれた。またヘイラーはゼウスが一人でアテーナーを産んだことに対抗して、独力でヘイパイストスを産んだともされる。ゼウスとデイメーテールの間には、ペルセポネーが生まれた。ティーターン親族のディオーネーとの間に、アプロディーテイを設けたとされることもある。アプロディーテイはクロノスが切断したウーラノスの弾痕が、海に投げ入れられた時に生じた泡から生まれた、との説もある。コイオスの娘レイトウとの間に、アルテミスとアポロンを、アトラースの娘マイアの間にヘルメイスを、人間セメレイと交わってディオニューソスを、テミスとの間に蓬莱の三女神、モイライの三女神を、記憶の女神ムネイモシュネイとの間に宮中の芸術の女神ムーサを設けた。十二神の息子と娘。ポセイドーンの子は、怪物や馬や乱暴な人間が多いものの、アムキトリーテイとの間に生まれた、トリートーン、ベンテシ救命、ロデイは神らしい姿をしていた。美の女神アプロディーテイの夫は火事の神ヘイパイストスとされるが、愛人アレイスとの間にデイモス、ボボス、の兄弟が生まれた。原初の神として最初に誕生したとされるエロースは、アプロディーテイとアレイスの息子であるとされることもある。エロースが誰の息子であるのかという議論には諸説ある。エロースと対になる偏愛の神、アンテロースもアレイスとアプロディーテイの子だとされる。またアポローンの子と言われるオルペウスやアスクレイピオスは、死後に神々の一中となった。その他の神々。ティーターンの子孫も、オユンポスの神々に数えられた。ティーターン親族はティーターノマキアーの後、タルタロスに落とされたが、ピンダロスの、ピューティア第四縮小化の中では地下から解放されたと言及される。イーアペトスの子アトラースは、天空を背に支え続けるという苦役に耐え、オーケアノスの娘プレイオネイとの間に、プレイアデスの七中の女神を設けた。プロメイテウスは、ティーターノマキアーには加わらなかったものの、ゼウスを騙した罪で、カウカーソスの山頂で生きたまま毎日ワシに肝臓を食われるという罰を受けていた。ヘイラクレイスがワシを殺して彼を解放するまでこの供養は続いた。エオースはアストライオスとの間に、ゼピュロス、ノトス、ボレアースなどの風の神と多数の星の神を生んだ。ニーケイもティーターンの娘であるが、ゼウスに味方した。ポントスやネイレウスはポセイドーンにその役職を譲ったが、彼らの子はネイレイデスとなり、ニョンペイや女神として活躍する。ポントスの一族、虹の女神イギリスは神々の使者として、特によく語られることとなる。ニョンペイと精霊たち。ゼウス、ハーデイス、ポセイドーンはくじで支配領域を決めたが、地上世界は共同で管理した。というのも地上はガイアの世界で、ガイアそのものとも言えるからである。地上は人間と動物、植物が生き、また様々な精霊が存在していた。精霊の多くは女性で、ニョンペイ、ニンフ、と呼ばれた。彼女たちは若く美しい娘の姿をしていた。ニョンペイは基本的に人間の寿命をはるかに超える、長い寿命を持ち、神々同様不死のものも存在した。ニョンペイはその住処によって呼び名が異なる。多くは陸地に住むが、海洋にはオーケアノスの娘たちや、ネイレウスの娘たちが多数おり、スチュクスやキュリラー、クユメネイなどのようにむしろ女神に近い存在もある。パーンやケンタウロス、シーレイノス、サテュロスなど、ニョンペイと対になる男性の精霊が存在する。彼らの多くは上半身は人間に近いが、下半身が馬やヤギだったり、額に角があったりした。地上の河川にはスカマンドロスやアケロースのような、オーケアノスとテイテュースの息子たちがあった。異様の神、怪物。ギリシア神話世界には、異様の姿を持ち、オユンポスの神々や人間に畏怖を与えたため、怪物と形容される存在がある。怪物の多くは神、あるいは神に準ずる存在であった。ゴルゴーン三姉妹は本来は神であったが、姿の異様さから怪物として受け取られる。彼女らの姉妹のグライアイたちは同様に怪物と言われ、不死の老婆の姿をしていた。ハルキュイアイは、タウマースの娘たちで、女の頭部に鳥の体を持っていた。ガイアから生まれたキュクロープスやヘカトンケイルは、異様の姿を有していたため、父によってタルタロスへと幽閉された。またガイアは様々な怪物の父、デューポーンを生み出した。デューポーンと同じく怪物で、上半身が女、下半身が蛇のエキドナとの間には、獅子の頭部にヤギの胴、蛇の尾を持つキマイラ、水蛇のヒュドラー、冥府の番犬で多数の頭を持つケルベロス、エジプト起源のスピンクスなどが生まれたとされる。アレイオンはポセイドーンとデイメーテイルが馬の姿となって交わっても受けた、陣を放す馬で、
ポセイドーンはまた、メドゥーサとの間にペーガソスやクリューサーオールを設けた。オデュッセイや、には歌声で人々を魅惑する、セイレーン、や6つの頭部を持つ、スキュラ、など、様々な怪物が登場する。本動画では、ギリシア神話における神々の物語神話群の、後半部分についてまとめました。次回は人類の起源神話について見ていきたいと思います。よろしければまたお付き合いください。それではさようなら。